こんばんは、吉明の長尾日記です。今日は愛好家が教える金魚の水替え頻度、ロコバクテリアは不要ということなんですが、また前回以前の配信に対してコメントをいただいていますので、それのお返事からさせていただきます。トサキンと愉快な仲間たちさん、初めては失敗もありますよね。金魚って治療方法もいろいろありすぎて、どれが正解かなんて分からず星にしたことがありました。お魚心が死にますよね。その経験があり今があるんですが、やっぱり仲間たちがいると金魚ライフも充実し楽しいですよね。仲間集まれルンルン。そうですよね、やっぱネットでもいろいろ治療方法も手法がありすぎて、どれが正解なんてわからないみたいな感じになりますよね。病気の対策についてもちょっと取り上げてみようかなとも思っています。で、金魚仲間ってやっぱいいですよね。 SNS 上でもやっぱ金魚仲間ってすごく大事だなって思ってますね。そこからリアルで飼育場見たり、話したりとかもすごくいいことだなと思っています。次 MK さん、すごく共感しました。毎回楽しみに拝見しています。ありがとうございます。そうですね、 MK さんも周りでですね、金魚仲間が金魚なくされてちょっと落ち込んでるとか、そういうのを結構見てきてると思うんですよね。そういうのとかでもですね、やっぱり思うところがありますよね。次アクア365さん、最初の頃は毎日のように星になってましたね。朝になったら金魚が星になってないかって鬱になりかけましたよ。今ではなんとか金魚飼育も順調にいっています。アクア365さんの最近の配信でも、なんか金魚さんのところでちょっと瀕死になりかけた金魚たちを引き取って解放しているっていう動画を上げられてるんですけど、すごくですね気持ちのいい病気対策されてるんで、皆さん参考にちょっと見に行ってみてください。次風太郎のガサガサ日記さん、私も金魚飼育に失敗して金魚飼育を断念してしまった一人です。金魚は本当に可愛くて、死んでしまった時の辛さはすごくわかります。金魚は愛されるお魚ですよね。この動画に癒されました。コメントありがとうございます。ハゼ太郎のガサガサ日記さん、めちゃくちゃお魚とかガサガサする方なんですけど、めちゃくちゃお魚好きなんだなっていうのが、そのチャンネルからも伝わってきますんで、すごいいいなと思っていろいろ見させていただいています。また更新楽しみにしてます。次チャンネルみちこさん、生き物なんで難しいですが、すべて経験なんだと思います。結構みちこさんもこういうことには思うところが多かったんじゃないかなと思って、なんか病気の金魚を救いたいとかいう企画もやってらしたぐらいなんで、なるべく全国の飼い主の金魚仲間の力になれるようにお互い頑張りましょう。次エドランさん、確かにへこむよね。そういうことができるだけないように私ももっと、飼育の腕を磨かなきゃ、改めて日々コツコツ頑張ります。エドランさんも最近の配信で、選びをな、ランチューとかだと、結構買い込むんで選びようになる機会って多いんですよね。それに対して回復させていたというような配信がありますので、また皆さん気になったら見に行ってみてくださいね。次あずさん、吉明さんの優しい本じゃねが好きです。波板かけないの回とても参考になりました。私はこの保温ビニールをかけて内温室にしていましたが、やはり群れと昼夜の水温差が気になっていましたので、ありがとうございました。そうですね、やっぱ雪が降らない地域とかですと、基本的には、何もしなくてもいいのかなと。雪がですね水槽の底に溜まるぐらい、ほとんどないですけどね、それも、あんま積雪の多い地域じゃなければそこまで、気にしなくていいというか、一長一短かなと思います。次ひさぺー先生、めっちゃいい内容で全私が泣いた。ポリさん、吉明さん、皆さんそういうのを悲しみを乗り越えて、飼育しているところがあると思うんですよね。結構ね、女性の方だとそういうのもちょっと乗り越えるのに一つ大きな壁があるというか、で飼育方法とかも結構いろんな内容が
探すと出てくるんで、それで、まあ、何が原因かわからないとちょっと悩みが深くなったりして、まあ良くないですよね。そういう、まあ、ちょっとね気を落とした方の助けになれたなら配信してよかったかなと思っています。次、ミンポッチさん、いいですねこの慰め系アフターフォローにどれだけ救われるか。そうですよね、やっぱ金魚をねなくされるともうどうしていいものかみたいな。で結構金魚って、まあ、環境が悪くなるとその水槽全員がちょっと調子悪くなって、で看病も大変なんでね、ちょっと体力的にも削られたり精神的にも削られたりちょっと大変なんで、まあ今日もその病気にさせないための金魚飼育の水替えについてですね配信しますんで、またよろしくお願いします。どうぞ。こんばんは、吉崎の長瓶日記です。今日は愛好家が教える金魚の水替え、屋内編ということで、前回の屋外編にプラス要素でゴミが舞うのをちょっときれいに鑑賞したいと思うんですよね。それでフィルターを設置したり砂利を敷いたりするケースで話をしていきたいと思っています。屋外編の方を見てない方はまずはそちらの方を見るようにお願いします。リンクは概要欄に載せておきます。まずはフィルターを設置するんですが、これもろ過バクテリアを期待するのではなく、ゴミ取りを目的として設置します。別に見た目を気にしない方はエアレーションのみでいいということですね。でフィルターを使いますと餌が吸い込まれる可能性があるということですね。そこがちょっと注意点として気をつけて餌やりの場所とか、餌の種類とかそういうのにちょっと気をつけていただいたらいいかなと思います。フィルターから離れた場所で餌やりをしたり、浮上性ですと上の方で魚が噛み砕いてその塵がフィルターに吸い込まれるっていうことがあったりするんですよね。それでスポンジフィルターを結構皆さん使われてると思うんで、その場合目が粗いものより目が細かいものの方が餌が吸い込まれづらいし、吸い込まれるほど小さい、塵ですから、そこまで大きな問題には発展しづらいんで目が細かいものがおすすめです。で目を細かいものを使うとフィルターの目詰まりがしやすいんで、フィルターの目詰まりをしないように水替えのたびに、よく揉んでやるということが大事ですね。餌のカス等も入り込んでそうでしたら、そこも注意して揉み込むということですね。それで砂利を敷くのも OK で、これもフィルターのように餌や糞がたまらないように掃除をすることですね。ろ過バクテリアの方は気にしないで、もうガンガン餌や糞がたまらないようにだけ気をつけて掃除をしてください。あとは屋外編の方で話した通りアンモニアをアンモニアにさらさないことと、病原菌を増殖させない、そこを、重点的に守って、飼育してみてください。ろ過バクテリアについてもまた語る会を設けたいなと考えていますので、またよろしくお願いします。じゃあ今日はこれで終わります。ほんじゃあね。